魅惑を隠す箱、秘宝に香る危なげなデンジャスマリンスメル。これ開けたら君たちに何て言ってあげるべきかな。探してたのは船長。そんなにかっついちゃダメだぞかな。お宝よりも魅力的なもの見つけちゃった。いいじゃない。誘うがネットの赤、極上の海賊の秘宝。それは私。開けてみてセクシー世界一スーパーピチピチぶっちゃけ船長捕まえたくない。やがらげたトレジャーメイビーテスティミー、私の甘さが欲しいでしょ。秘宝の鍵は優しくさしてもう我慢できなくない。夜の女ページャーベイビーだフォーミー、私のすべ